ある？アイミューカサと発見屋さん。Come together in love and perfect unity. How was today? I'm so normal. So, 私の平穏な朝のモーニングルーティン、本日はこちらをお届けしたいと思います。先日ちょっと不評だったかな、あのビデオ。そうだから今日はとても楽しい感じでやってみるよ。ではどうぞ。やったー、おはようおはようおはよう、私のモーニングルーティンが始まりました。さて私のモーニングルーティンはいかなるものかって、嘘でしょ。ちょっと待って、目覚ましが鳴ってない。そして今鳴った、まさかのこの行為、チート行為、チート行為から始まるんですこのビデオ。まあ優しい目で見てもらえたら幸いかな。私朝起きるのがとってもとってもとっても苦手で、この目覚ましをかけてから朝バイトに行くまですんごく時間がないんです。理由は二度寝をするから。この布団に入って起きて時計を確認してまた眠る、これをだいたい1分を5回セットぐらいやります。しかしそう、5回セットやると大変、マジで時間がなくなるから、こっからマジで真剣に早く早く早く布団を畳み準備をしていきます。この部分が少しめんどくさいですね、布団に。そして二重顎を見せながら歯を磨きます。見てくださいこの速さ、手動の電動歯ブラシです。いやー、この手動電動歯ブラシいいですよ、調子は。そして湯すぎます。髪の毛のアホ毛がひどいですね。そして水で顔洗い終了。コンタクトをつけて、今聞こえましたね、この電車の音。私は電車の音で今何時かを把握しています。そしてまさかコンタクトをつけてそのままカバンを取り玄関へ向かってるということは、まさかこのまま出発です。ホワイティーの感じ、5分で起きて駅までダッシュ。そんな間にバイトも終わってるというね。はい、私のモーニングマジで賞味3分なので、バイトから帰ってきた後まで含めてモーニングということで提案させていただきます。大事なことは体重を測ること、1日に1回。そしてさらに大事なのが紅茶です。私の紅茶のこだわり半端ないです。ティーのパックはいろいろ調べた結果、とにかくイギリス製のイングリッシュブレイクファーストではないといけないということになりました。日本の1000円ぐらいの紅茶よりもイギリスで作られた、まあ作られてないな、パックされたイングリッシュブレイクファーストです。そしてそう、またイングリッシュらしさがあるのがパン。しかしこのパン、大切なのが日本のパンはなんと熱い、6枚切りのこのパン素晴らしいですね。ちなみにイギリスはこの3分の1枚ぐらいの薄さです。サクサクテイスト、その味も好きでした。そしていや、何を作るんでしょうか。まだまだ食べるみたいです。まあなんせバイトしてきたんで、あれ、もやしを手にしているようですね。そう、水を鍋に入れて火をチャッカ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 、はい、もやし。なぜもやしを使うか、理由は包丁を使わなくていいから、マジでハイパーラク大事。そしてまあそれだけじゃな、お腹にたまらないということで糸寒天を投入します。パラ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 、味はしません。
腹は膨れます。ね、結構大事なポイント、今出汁を入れてないんです。出汁パックも入れてない。そう、私はとにかく早く美味しいものが食べたい。美味しくなくていい。だからこれは、そう、味の素、味の素を入れるんです。これは私のホームメイド手前味噌です。自分で作った味噌、桁違いで美味しいんですけど、さ、この間にパン焼けたみたいです。いや、ちょっと待って、ちょっと時間が早すぎる。そう、これはミスです。バターを置いて、そしてその間に水を沸かしていますね。お、沸騰してまいりました。そしてここで火を、沸騰した場所に味噌を入れるのは厳禁なので、火を止めてから入れます。めんどくさがり屋なのでお玉と箸も使いません。手前味噌は十分にたまり水分が入っているので、だいぶ硬さは緩いので、落としてこんな感じで混ぜても十分味噌が溶けます。手前味噌やはりおすすめです。そしてちょっと火を焚いて、沸騰する寸前で止めなきゃいけないんですけど、これはどう考えても沸騰してます。ダダーン、ダダーン、パンが登場。素晴らしい色合いですね。私はまたイギリスが大好きなのでジャムを使います。信じられないほど中身がなかったジャム、信じられないほど少なかったので、私の大好物、ダダーン、クランベリーのジャムです。これも信じられないほど残っていない。理由は私の家族もクランベリージャムが好きだから。その理由は、その理由はイギリスのクランベリージャムがめちゃくちゃ美味しいからです。家族が気が狂うほど実はハマっちゃいました。そしてダダーン、スーパーラブリーマイトーストです。やっとこれで私の朝食の準備ができました。ここでお味噌汁を入れましょう。こうやって入れると、え、生えない生えない、めっちゃ手が変だけど生えるように入れちゃうよ。恥ずかしいな、日々の生活ってちょっと持った感じですね。そしてここでピックアップしてくるのはミルク。このぐらい真っ黒く入れた紅茶にたっぷりのミルクを入れる。これがメインディーロイヤルミルクティーです。大好きイギリスのご飯だけど、おかしい味噌汁が入って、なぜ味噌汁を入れるか、それは腹を膨らますためです。で、朝ドラを見ながら朝食をいただきます。朝ドラを見た後はワイドショーをつけると気が病むので、今は BBC のワールドニュースを見ることにしました。全然違う、これがマイモーニングルーティンでした。皆さん、私のモーニングルーティンはいかがでしたか。まあ至って普通だと思いますが、楽しんでいただけたら幸いです。では See you next week!